皆さんこんばんは。こんばんは。今回はですね、こちら鶏肉とバケットパンですね、こちらを使って今度っていうのもおかしいけどチーズタッカルビの次にきっと来るだろうというフォトジェニックなパネチキンをね作っていきたいと思います。パネチキンだからね最初俺パネチキンだと思ってたんだよね。だからでも覚え方はパネチキンだと思えばいいと思います。はい、ということで作っていきたいと思います。まあ、今回は先ほど鶏肉と玉ねぎとで トマト缶なんですけど、普段は僕たちちょっとね、僕たちっていうのもあれなんですけど、コストコで買ったこのマリナーラソースが残ってたので、今回トマトソースはマリナーラソースを代わりに使いたいと思います。で基本的には出来上がるのは鶏のちょっと韓国風の鶏の唐揚げと、あとトマトクリームソース、それにバケットを器にしたチーズフォンデュみたいな感じになります。イメージとしてはそんな感じですね。じゃあまず玉ねぎから。玉ねぎはもう普通に薄切りでいいです。これは基本トマトクリームソースの中に一緒に入っている。だから、まあ、韓国の料理らしいんですけど、イメージなんかちょっとイタリアンっぽい感じですね。ちょっとその鶏の唐揚げの部分にちょっと韓国感を出したくて、今回はちょっと辛めな味付けにしたいと思います。鶏肉、よいしょ、あんまり大きすぎない方がいいですね。でこれはまあ、もし油とかをね十分使えるって方だったら唐揚げのような感じでもいいんですけど、今回は普通に揚げ焼きっぽくフライパンで焼いていきたいと思います。で最後フォンデュすることを考えたら、あんまり大きすぎない方がいいと思いますよ。はい、じゃあこちらのボウルに入れた鶏肉にまず味付けしておきます。味の素もう基本ですね。味の素とガーリックパウダー、クレイジーソルト。クレイジーソルト本当ね、家にあれば便利っすよ。でこれをまず軽く揉み込んで、これだけで美味しい。でここにこちらコチュジャンと豆板醤と甜麺醤を大さじ1対1対1に、水も大さじ1入れたものですね。こちらでちょっと軽く揉み込みます。まあ、だから今回はこの味付けにしてるんですけど、なんか別にこういう辛い味付けじゃなくて、普通にもう軽く塩コショウした鶏の唐揚げみたいなのをやるだけでもいいみたいですよ。なんかお店によって全然違うみたい。なんかやっぱ俺韓国料理といえばやっぱこういう味付けかなと思って、俺は鶏の唐揚げはちょっと辛くします。ゴム手袋買って本当に良かった。はい、じゃあしばらくちょっとこれをしばらく揉み込んでおきたいと思います。では鶏肉揉み込んでる間に、まずパンですね。バケット、なんかさ、バケットってこっちから切るのがいいらしい。で器にしたいんですよね。ちょっとこのバケット細身なんで、本当はもうちょっと太いバケットだったらもうこれ縦にして、この円柱状にして器にしてもいいんですけど、ちょっとこれあんまりなんで、なんかちょっとくり抜いていきたいと思います。でちょっと余った部分はもう押し込んであげてください。この中にね、最後チーズフォンデュのチーズの部分を入れるんで、ちょっと器に余裕を持たせてみてください。染み込まないように。で、まあバケット2つも同じような感じでこんな感じで切り抜くんですけども、まあちょっと硬いこの頭とか先っちょの部分とか、あとくり抜いた部分、こちらは別にこれくらいの大きさにして、あとフォンデュ用の具材としても使えるので、捨てずまあつまみ食いしてもいいんですけども、残して後で別に焼いてあげてください。じゃあ同じような感じでこちらのバケットもやっていきたいと思います。ではこんな感じで2つ分の器を作ったら、まあパンの方は完成ですね。トマトクリームソースから作っていきたいと思います。
まずフライパンにオリーブオイル、ね、韓国料理なのにオリーブオイルっていうね、おっしゃー。で、普通のトマト缶を使う場合は、ここにニンニクとかも入れてあげてください。ただ今回僕たちは、まあ、あのコストコのマリナーラソース使うので、こちらに結構もニンニクは入ってるので、今回は省略します。トマト缶を使う場合はニンニクも入れてあげてください。はい、じゃまずこちら玉ねぎ、別にこれはあの甘色に飴色になるまで炒めるとかそこまで気にしなくていいです。で、今回玉ねぎしか入れてないんですけど、まあ、ここにキノコ類、マッシュルームだったりしめじだったりといったキノコ類とかも一緒に入れてあげても大丈夫です。で、こんな感じで軽く玉ねぎに火が通ったらトマトソース、まあマリナーラソースですね、今回はこれともバーンします。今回全部入れちゃいます。ちょっと余ったのはね、少しだけ水入れて綺麗に使い切ります。で、こんな感じでトマトソース、で、まあ、今回は最初マリナーラソース使ってるんで、そんなあの水分がもうびっちゃびっちゃって感じじゃないと思うんですけども、普通のトマトソースやる場合はほんの軽く少しちょっと煮詰めるぐらいの感覚で、はい、で、こんな感じで少し沸騰させてあげてください。で、最後ここに生クリームを入れるんですけども、まあ、生クリームは最後仕上げの段階でいいと思うので、最初はまあ軽くトマトソースを作っていく感じで大丈夫です、感覚的には。じゃあちょっと鶏肉に取り掛かりたいと思います。ではこちら油を引いております。まあ1センチもないぐらいかな、揚げ焼きなんで。で、先ほど漬け込んだ鶏肉に、今回皆さんは普通に使う場合は小麦粉、薄力粉とかでいいんですけど、僕たち今回おからパウダーで少しでもね糖質を抑えます。で、このおからパウダーで衣を作る感じでまぶしてあげて揚げ焼きにしていきます。こんな感じ、いい感じでね、あ、美味しそう。いいっすね、まあ、こんな感じで揚げ焼きにしていきます。先ほどの鶏も揚げ終わったので、そしたら今度こちらフライパンに牛乳とモッツァレラチーズ、モッツァレラレラチーズはね、たっぷりがいいんで2袋分使います。で、お好みのチーズでいいと思うんですけども、多分モッツァレラが一番ベロンってなると思うので、個人的にはモッツァレラが一番おすすめだと思います。で、そしたらモッツァレラチーズを溶かしていきたいと思います。ではチーズがこれくらい、ちょっとねまだ形があるけど、あまりにもみずみずしくないぐらいでね、なったらこちらを先ほどのこちらの中に入れていきたいと思います。で、さっき牛乳入れたんですけども、牛乳入れないとね、結構すぐチーズオーブンとかから出した後すぐ固まっちゃったりするんで、少し水分足してあげる感じで牛乳入れてあげてあります。じゃあ入れます。入るかな、ちゃんと全部入っちゃったら怖いんだけど、いきますね。あ、いい感じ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 。ちょっとまあちょっとこぼれるぐらいでいいかな。こんな感じで先ほどくり抜いたパンの中にチーズを入れて、あの余った端切れとかも一緒にやって、でオーブンというかトースターですね、トースターで少しチーズに焦げ目がつくかなぐらいまで焼いていきたいと思います。で、最後ですね、先ほど作ってたトマトソース、こちらに生クリームをまず一回りぐらい、 OK、 でこれで混ぜてあげて、はい、で、この状態で少し加熱してあげて、
これでもう最後、オーブンで先ほどのチーズに焼き目がついたら完成です。じゃあ最後盛り付けて実際食べていきたいと思います。では、盛り付けた動画を撮っていきたいと思います。はい、こんな感じです。すごい、本当にめちゃくちゃ映えますねこれ。はい、こっちが、バケットの中に入ったモッツァレラチーズですね。でこれが、チキンか。このクリームソースもめちゃくちゃ美味しそう。でこのチキンを、バケットにつけながら食べる&あれですね、くり抜いたパンもつけながら食べるってことですね、ソースにつけて。はい、すごい美味しそうです。ということで早速実食していきたいと思います。では早速実食していきたいと思います。いただきます。一応ね、ちょっと一つの器に二つパンの盛るのがちょっと無理だったんで、パンだけだと別で一個。ちょっと行ってみていい？はい。これまずこのクリームソースつけて、さ、これがあれですね、チーズドッグとタッカルビに次ぐ。うわ、すごい。やばいね。めっちゃ伸びてるね。じゃあちょっといただきます。うん、うまい。これが次に流行るやつですね。でも確かにこれは映えるよね。映えるし美味しいよね、うん、絶対。うわ、うまい。ちょっと食べてみて。これちょっと、あとはもう俺はここをね、これをつけていっぱいクリームソースつけた方がいい。でまあ今回さ、おからパウダー使ってるから、うん、ちょっとしっとりはするんだけど、これがまあ普通にフライドチキンで、うわ、やば、もうドルンってなったね今。だから場所によっては下を厚くしてフライパンにしてるとこもあるんだよね。そうそうそう、スキレット鍋でそのまま出すとかもあるから。いただきます。めちゃくちゃうまい。もううまいに決まってるよねこの組み合わせ。うまい。うん、あ、チキンもこのなんか香ばしい感じがちゃんと出ててめっちゃうまいね。ちょっと食べづらいかもしれないけど真ん中に置こうか。じゃあ、そうだね、ちょっとビリッとしてるね。うまい。そう、味付けはねちゃんと辛めにしたから。これもあれだね、ちょっと今ねこんだけ伸びててあれなんですけど、チーズがね、うん、もっとね早くね出せればあれなんですけど、僕たちいつも盛り付けた動画も撮ったりするから、そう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 、その関係でね。いただきます。いただきます。うん、このソースうまい。うまいね、本当に美味しい。正直チーズがなくても十分、もうこれこのソースだけでも美味しい、ね、美味しい。だからいろんな楽しみ方があって、もあれだね、本当によく考えるね。うん、美味しいわ。でもあれなのかな、韓国は今チーズブームが来てるのかなっていうか、あれなんじゃない、もうチーズはもうさ、どこの国でも、うん、やっぱ一番映えるのかな。映えるよね、あと間違いないよね。うん、うわこれやば。うん、これは美味しいわ。で最後にバケットのそのチーズがなくなった後もバケットのにこのソースをつけて食べるってことでしょ。そう、何一つ無駄がないね。うん、うん、うん、めちゃくちゃうまい、マジで。うん、うまいね。うまい。はい、ということでですね、本日はですね、はい、チーズタッカルビ、チーズドッグだね、名前ちょっと忘れてたけど、チーズハットチーズドッグでもいいんだよね名前、うん、に次ぐ、あれですね、次に流行りそうな韓国料理なんですけども、いやマジで僕的にはチーズタッカルビよりこっちのが好き。ああ、まあちょっとこっち洋風だよね結構、うん、でもトマトソースも使ってるし、すごい好き。まあていうかこうちゃんが作ってくれたこのソースがうますぎるっていうのもあるかもしれないけど、本場のやつをね僕食べたことないんですけど、このまま本当にお店に出してほしいぐらいのレベルでめちゃくちゃうまい。美味しい。ちなみにパネチキンのパネはパンだからね、バケットだから。してる、してる、調べた調べた。
僕は最初その名前聞いた時パネーから来てるかなと思ってたんだけど、そう調べたらそうパケットって意味でした ね、 だったからね。はい、ということでこうちゃんどうでした？めっちゃ美味しかったし、まあ、やっぱ、うん、多分こういうのってさ、うん、女子会とかだときっと盛り上がるんだよね。盛り上がるね、うん、色合いも綺麗だしね、うん、あ絶対で普通に単純に美味しい、めちゃくちゃうまい、めっちゃ美味しい、ただ映えるだけじゃなくて本気でうまい、うん、単純に美味しいんでまあぜひなんかお店でも最近なんかちょくちょく出るようになったみたいだから、まあ自分でね作るのも全然いいと思うし、あとはもうコストコのねソースをぜひ、そうマリナーラソースほんとうまいんで、うん、めっちゃ使い勝手がいいなあのトマトソース、ぜひぜひ皆さんもやってみてください。はい、ということで本日は以上になります。ごちそうさまでした。ぜひ皆さんも作ってみてください。もう本当におすすめです。それじゃあまたね、バイバイ、バイバイ。